今日は楽しかった韓国旅もいよいよ最終日です。これからですね、釜山の国際フェリーターミナルへ向かってフェリーに乗る手続きなどします。それじゃあ行くかな。楽しかったな韓国。行きましょう。右前方がフェリーターミナルですね。よいしょよいしょ。韓国から帰るのか。着いた時はね、長い旅になりそうだなと思ったんですが、こうやってね最後の日を迎えるとちょっとしんみりするものがありますね。よいしょ。はい、到着しました。フェリーターミナルです。ここにねちょっと車を止めて、でいろいろ手続きの方をしていきます。帰ってきたな。楽しかった。よし、それじゃあフェリー乗船手続きしていきます。国際フェリーターミナル到着しました。ホテルから10分ぐらいで到着しました。で今日はねフェリー乗って日本に行くんですが、帰りのフェリーの受付は2時半から3時までの間で、乗船は6時から7時ぐらいの間ですかね。でフェリーが9時に出航して、翌朝の8時頃に山口県下関に到着するという、そういうスケジュールです。で今お昼12時でちょっと時間があるので、これから釜山駅の方に行ってコーヒーとか飲んで少しゆっくりしてから、受付をしていきます。ということで、釜山駅の中にあるトムトムコーヒーですかね、こちらでコーヒーとベーグルをいただきました。初日にも釜山駅でドーナツを食べたんですけど、その時よりもだいぶリラックスしてコーヒータイム過ごせたように思います。僕も成長したというわけですね。釜山駅でコーヒーとベーグルをいただいてきました。いいランチになりました。で今日はいい天気ですね。あそこに昨日通ったであろう橋がよく見えてますね。で、あそこに見えるのが今日僕がこれから乗るカンプフェリーです。今日もお世話になります。でっかくね、綺麗に見えてます。本当に立派なフェリーですよね。いやー、韓国をね出ていくのはちょっと名残惜しいですね。はい、それじゃあフェリー乗り場に行ってきます。これからフェリー受付するんですけど、韓国の郵便バイクを発見しました。やっぱり韓国でも株型を使うんですね。でシートにねクッションがあったり、ハンドルカバーをつけてたりして、実用性のある感じ、なかなか活かしてますね。はい、それじゃあ受付してきます。フェリーの手続きを行いました。車で乗船する人は早めに手続きをします。約1時間ほどで手続き完了です。はい、今ですねフェリーに乗りました。行きと同じ236号室です。釜山から下関行きのフェリーの時はちょっと順番が違ってて、まずフェリーに乗船して、でその後車を積むっていう、そんな感じでしたね。よいしょ。ってことで、まずはお部屋に着いてゆっくりして、その後車をフェリーに積み込んでいきます。相変わらずねいい部屋です。もうちょっとで日本ですね。フェリーの中のレストランで韓国最後の食事ですね。キムチチゲ定食にしました。韓国の料理僕結構ね好きだね。辛いのが結構好きだからかもしれないけど、ね、美味しいと思うんで、やっぱりキムチチゲにしました。日本食とかもありましたけどね。でもビール、やっぱりビールも好き。いいね、旅の最後のビールは最高だぜ。よし、じゃあいただきます。
そうだな、どれも。フェリーが出航したみたいです。ちょっと外の景色を見に行きましょう。よいしょー。デッキの外は少し寒いですけど、それでも今日は暖かい方かな。あー、釜山の街が今遠ざかっていっていますね。綺麗な釜山の夜景が少しずつ遠くなっていっています。綺麗だな、すごく綺麗。向こうの夜景も綺麗だな。ちょっと上に行ってみよう。あー、ほんと綺麗。僕は初めてね、韓国に来たんですけど、本当に韓国の皆さんにね、温かくしていただいて、そのおかげで本当にいい旅になりました。本当にありがとうございました。カムサハムイタ、ね、またいつの日か韓国に行けたらいいなと思います。わー、本当綺麗。向こうの橋見て、めちゃくちゃ綺麗だよ。あそこの下をくぐるのかな。うわー、めちゃくちゃ綺麗だ。この橋昨日渡った橋じゃねえかな。ねえ、レインボーになってる。めちゃくちゃ綺麗。今ね、その橋の下を船がくぐっていきます。わ、ギリギリだ。ギリギリに見えるけど、すっげー。うわー、すごいね。今ちょうど橋の下をくぐりましたね。ほんとね、またいつの日か韓国に来れたらいいなと思います。綺麗すぎるだろう。全然気持ちが違いますね。本当に楽しかったわ。うん、本当にね、本当に良かった。行って良かった。また行きたいなと思うし、本当にね、親切にしてもらったのをね、また返していきたいなと思いましたね。はい、本当に寝て起きたら日本っていうのが不思議ですけどね。近いところにありますね、韓国ね。また行けるね。それじゃ、こいつを決めて僕は寝ます。おやすみなさい。それではソジュを片手に、今回の海外ロングドライブ韓国編振り返っていきましょう。まずは岡山県から山口県下関にあるフェリー乗り場を目指していきます。結構距離があるので、前日の夜から走りに出かけました。夜はね、自販機うどんで肉うどん食べましたね。ここの自販機うどん本当に美味しいです。夜はネットカフェに泊まり、翌日山口県下関市にある国際フェリーターミナルに到着しました。こちらでは韓国から日本に来た車の方と出会って、いろんなお店を教えてもらったり、韓国の交通事情やナビアプリとかいろんなものを教えてもらいました。とても親切にしていただいて、幸先のいい旅になりそうだなと思いましたね。そして翌日、フェリーは韓国の釜山に到着します。
初めての韓国、初めての釜山、すごくねビルも立ち並んでいて都会だなと思いましたね。そして韓国はキャッシュレス普及率が高いっていうことで、本当にねどこ行ってもキャッシュレスでしたね。そして今回の日程は約1週間で韓国をぐるっと運転していきます。乗り慣れた Z なでね、まあそこはいいんですけど、でも韓国のねルールに慣れないところがあって、韓国上陸の初日はなかなか波乱の一日でした。しかし夜はポハンの街でねホテルのスタッフの方と一緒にご飯を食べたりしてね、またまた韓国の方の優しさに触れたのでした。こういう触れ合いもいいですね。パンを買ってもらったりなんかもしてね、本当にありがとうございます。そして翌日、気温は0度、なかなか寒いんですけど、韓国の北部はもっと寒いと聞き、ちょっと心配になりました。そして今日はね韓国の駐車場問題に直面することになります。しかしまあ人がいるところならなんとかなるっていうことを覚えて、また一つ成長しました。そして、クワメギというねこの土地の名産品を手に入れて海沿いに出ていきました。今日はね海沿いの下道をドライブしていって、すごく景色も良かったですね。そして初めてのガソリン給油も成功、初めての韓国のコンビニナイストゥーシーユーにも行きました。いろんなことが初めてでね、本当にね全てが新鮮で全てが楽しいですよね。男っていうお茶はなんか忘れられない味がしました。そして翌日も寒いんですけど、まずは海沿いにあるカフェに行きます。こちらのカフェもフェリー乗り場で韓国から日本に来た車に乗ってた方に教えてもらったカフェです。本当にねいろんなところを教えてもらいました。そして38度ラインに行ってね、ちょっと怪しげなミッキーと出会ったり、そして素晴らしい風景と出会ったり、本当にねまあ困難もあるけど初めての経験っていうのはすごく楽しいなと思いました。で辛そうなチキンも手に入れてね、辛いけど美味しいっていうものがね多いですね。その後は初めての高速道路、初めてのサービスエリアに乗ってチュンチョンという街に到着しました。韓国は床暖房が効いていてとても暖かいなと思いました。そして翌日は韓国の首都ソウルを目指すんですが、この日は気温がマイナス10度、めちゃくちゃ寒いし、しかもソウルの宿がなかなか決まらなくて、結構ねノープランな1日だったんですね。なんですけどサントリーニっていうカフェでスープラに乗るというオーナーと出会い、一緒にねこのマッククースっていうなんかねこの土地の名産の料理を食べに行ったり、そして自慢のスープラも見せてもらったりしてね、本当にね出会いがなんかいい出会いがあったなっていう感じですね。このスープラとも一緒にいつか走れたらいいなと思います。そしてねこの方はドローンがねすごい方なんでね、ドローンで映像を撮ってもらったりもしました。そしてこのスープラオーナーからソウルにソウルチューナーパーキングというカフェがあるっていうのを教えてもらって、この日の夜行ってみることにしたんですよね。そこは車好きなオーナーがいて、車好きなオーナーがこう一生懸命作り上げたカフェでした。オーナーは黄色い RX7 に乗っていました。これはねもうかなりボロボロの状態からレストアして仕上げたという7だそうです。そんなカフェにたくさんの車好きが集まってきて、一緒に走りに行くことになったんですよね。韓国で車好きたちと一緒にソウルをドライブ、これは本当にね忘れられない思い出になりましたね。イカしてるガソリンスタンドにも行きましたし、伝説の男にも出会いました。彼は伝説ですね。本当に皆さんありがとうございました。で夜ねホテルを決めてなかった僕はしんちゃんという方の家に泊まることになりました。そして翌日もしんちゃんと共に行動することになりました。しんちゃんにはガソリンスタンドでねガソリンの入れ方やガソリンの種類を教えてもらったり、高速道路にね乗ったり、あとは本当ソウルの街のど真ん中に行ったり、ソジュのねソジュトルネードを教えてもらったり、一緒にカルビを食べたり、韓国の文化をねいろいろ教えてもらいました。本当にありがとうございます。こうやってねグランツーリスモをしたのもいい思い出です。その翌日しんちゃんと別れて僕は南の方へと走っていきます。本当にねおかげさまで楽しい日々でしたね、まあ、レストランが閉まってたりトイレを探したりもしましたけど、全てが今ではいい思い出です。夜はサービスエリアで車中泊、ね、本当にいろんなことがありましたね。そして翌日は釜山の街を目指していきます。まず朝ごはんはサービスエリアでチゲを食べて、
そして釜山の近くの島を走って釜山の町へ向かうことにしました。美味しいご飯を食べてコーヒーを片手にドライブしていく。だいぶ韓国にも慣れてきましたね。この日は初めてプレミアムガソリンを入れたりして海沿いの綺麗なところを走ってきました。本当にね、どこ行っても親切にしてもらえて嬉しいです。だいぶ韓国に慣れてきた頃だったんですけど、まだまだ走れていないところもたくさんあるし、行ってみたいところもあるので、またね、いつか来れたらいいなということを釜山の夜景を見ながら思いましたね。こんな旅でした。朝だ。山口下関関門海峡の橋が見えてますね。もう日本は目の前です。さあ、フェリー下船しました。1時間ほどの手続きを行って、今ね、 Z が日本に帰ってきました。うわー、右折が怖い。うわ、なんか奇妙な感覚だ。左側通行、間違えないようにね、旅は最後まで、お家に帰るまでが旅だからね、気引き締めて岡山帰ります。高速で岡山まで一橋、途中尾道でラーメンとか食べて帰ろうかな、ね、もうちょっとで岡山です。マジで韓国から岡山も割と近いぜ。さあ、尾道駅前に着きました。高速道路150キロぐらい乗って3600円ぐらいでしたけど、韓国だったらね、多分1000円ぐらいなんですよね。はい。まあ、そんな違いを感じながらですけど、まあ、そんなことよりラーメンですね。ラーメンを食べに行きましょう。本当尾道、この辺り雰囲気のいいところだよね。うん、大好きな街です。今日はですね、尾道ラーメン丸星さん、こちらに行っています。腹減った。はい、ということで今日の晩ご飯は尾道ラーメンの丸星さん行ってきました。今日は尾道ラーメンにプラス大盛りで注文しました。こんな感じのラーメンです。ネギとかメンマとかチャーシューとか、そして尾道ラーメンの特徴の背脂が乗っています。麺はね、ちょっと縮れているツルツルした麺で、これが背脂の油とよく絡まってめちゃくちゃうまいです。スープは醤油のパンチが効いてるんですけどね、やっぱ背脂のコクとか脂身が出ていて、ちょっと甘みもあるような、そんな感じでしたね。大盛りにしたおかげでね、このツルツルした麺をね、一生すすることができたんで、僕はとても満足していますね。尾道ラーメン丸星さんでした。美味しかったです。ごちそうさまでした。はい、岡山到着しました。今岡山県の鷲羽山というところを目指してます。そこからの景色を見て今回の韓国旅締めくくろうかなと思います。鷲羽山までもう1キロです。今回の旅はね、海外に自分のマイカ、僕の Z を持って行って韓国をドライブしていくっていう、そういう旅だったんですけど、本当にいろんな人とも出会えて、いろんなね、すごいいい風景も見れて、美味しい韓国の食べ物もいっぱい食べることができて、本当にね、いい旅になりました。本当に僕は出発した時より、こう想像していたよりももっと素晴らしい旅になりました。まあ、皆さんね、旅先で会った皆さんのおかげかなと思います。よし、旅が終わりが終わりだな。岡山着きました。はーい、じゃあ最後に鷲羽山の景色見て帰ろうか。よし、着いたぞ、鷲羽山だ。よいしょ。もう日が暮れちゃってるけどね、こっからの眺めめちゃくちゃいいんで見に行こう。あー、ずっと汚れてる。帰ったらもう速攻洗車だ。よいしょ。どんな景色が見えるかな。
この階段登ったら景色が見えてきます。よいしょ。ふう。おお、ちょうど夕焼けが綺麗だな。綺麗だな、ほんまに。ね、これが僕の地元岡山県の瀬戸大橋の景色ですね。岡山県から香川県にかかっているでっかい立派な橋です、瀬戸大橋。これが僕の地元の自慢の風景ですね。ねえ、めちゃくちゃ綺麗。昨日の今頃は韓国の釜山のフェリー乗り場でしたね。すごい旅になりました。今回の韓国旅の走行距離は約2100キロですね。日本を700キロ、韓国を1400キロ走りました。燃費は11キロ。これはなかなか優秀ですね。こんな感じでした。はい、ということで今回の韓国ロングドライブ、これにて無事締めくくりです。はい、いろんなね、本当にいろんな出来事あって、本当にいろんな経験ができて、いい旅になりました。本当に韓国の皆さんにも温かくしていただきありがとうございました。カムサムイタ。はい、また機会があればね、韓国行ってみたいですね。また違う時期とかも面白そうだし、まだまだ走ってないところもたくさんあるんでね。はい、いやー、新しい経験はとてもいいですね。うん、今後もね、いろんな旅をしていきたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。いやー、ゆっくり休もうな。うん、おやすみ。